こんばんは、ぶっちゃけ丸です。今日はですね、あのイタコ、大川ひろしさんっていうんですか、もう最近ね、なんかしれっとね、あの青白王子とか、峰島氏に関しての動画一切出さなくなりました。まあこれね、出さなくなったのはいつからかというと、6月の、まあ、12日に、あれですね、最後のお願いって言った後に13日に、あのとぼけたね、スケジュール管理ができないっていうね、まあ人に IQ3 のゴキブリだって言うけど、じゃあこの人は IQ がマイナスなんですかっていうね、まあもはやね、生物かどうかもわかんない、まあ、そんなね、感じなんじゃないかな。まあ生物なのかもしれませんけど、まあもしかしたらウイルスかもしれませんみたいなね、まあこういうようなね、感じもぶっちゃけまだ印象として持ちました。そこでね、じゃあね、こう今出してる動画ライブも含めて、まあ、峰島さんの身の字も出てきませんね。あのチャット欄に出ても完全無視してるんで、やっぱりね、 IQ がマイナスの人は字も読めないのかななんて思いながら、他の字は読めるから、まあ不思議な脳の持ち主だななんてね、こういうふうにもね思いかねませんということなんで、まあそれはね、とりあえずは、横に置いといて、じゃあこの峰島氏との、まあいろいろトラブルがあったみたいなことをね、いろんなところでね吹聴してる、そのね始まり発端の動画どうかなと思ってみたら、ね、多分5月の9日ですかね、峰島社長にそのなんか仕事をね潰されたみたいなね、動画をね5月9日ですこう出してまして、まあ嘘つき迷惑系おじさんとかね、情弱峰島教信者とかね、あとは青汁王子、なんかこの人は鍵かっこつけ、あ、かっこつけて書いてるけど、ハッシュタグとか使わないんですかね。わかんないけど、使ってるとは思うんだけどね。で、つまりこれ何ですか、あの、嘘つき迷惑教授さんっていうのが、峰島社長ということで、情弱峰島教信者っていうのは、まあ、峰島さんファンですよ、と。で、さらに青汁王子。まあ、これね、あれですかね、青汁王子に、俺はやらされてるんだってことをアピールしてるんでしょうか、よくわかんないんですけども、まあ、こういうね、なんかこう、青汁王子ともつながりを匂わせながらね、まあ、苛烈な、その、まあ、峰島さん攻撃っていうんですかね、の、まあ、これは短所なのかな、まあ、その前の動画でもなんか、懲役太郎さんとのコラボやってよって、これもね、5月の、9日にね、まあ、出してる動画の中でありまして、ここでもね、峰島社長のことを、懲役太郎さんと聞いたっていうので、多分これが伏線なんでしょうね。なんかいろいろ聞いてるよとかね。まあ、よくわけわかんない。まあ、いたこだからほら、ね、幻聴、幻覚とね、現実とかね、そういったものがね、ごっちゃになっちゃって、まあ、何言ってかわかんないってなっちゃうと思うんですけども、まあ、そこで、まあ、それからまあいろいろね、なんかその峰島さんに対してね、なんか反社と交際してたとか、詐欺やってたんじゃないかとか、嘘つきだとかね、追い詰められたんじゃないかとかね、まあまあ本当に聞けばね、まあ本当に聞くに耐えない罵詈雑言、もうそのまあその三代目ひろしさんね、なんですかこの。ファンからすごい心配されて、チャンネル登録者減らして、で、話してる内容は、どう考えても誹謗中傷でコンプライアンス違反なのに、その自分を批判してくる人たちに対してはね、IQ3 のゴキブリまでね、まあ、カッパしてくるわけで、まあ、本当にね、なんていうんですかね、この人ね、まあ、身を捨ててるんだなっていうのはわかるんですけど、まあ、いいですよ。最後まで俺はね、責任取るんだと。ね、とことんまで言ってやると。ね、そういう覚悟でやってるんだろうなって思うからこそね、まあ、多少同情的な気持ちにもなれたし、まあ、青汁王子ってのは汚い人間だなとも思いましたけどね。で、これがですね、6月の12日にですね、峰島社長へ、
これが最後のお願いですっていう新宿疎開のね、帽子かぶった、まあそういうね、動画を出した後、その翌日は、まあ、謝罪しますっていうね、ことで、それ以降、一歩触れてない状況に対してね、ちょっと説明どうしたんですかって話なんですよね。今まで散々、峰島さんっていう人に対して粘着して、また峰島さんのファンの人をね、信者呼ばわりして、しかも IQ が3。ね、IQ3 って言ったら天才より少ないんですよ、はっきり言うけど。だってさ、ベル分布、正規分布のさ、3だよ。プラスマイナス6シグマとかまで行くんじゃないのこれ。まあ、そうか。わかんねえかな、この、プラスマイナス、ね、何シグマとか言われてもね、理系じゃないからわかんないかもしんないけど、ものすごいもうさ、何百万とかさ、何億人に一人とかそういうレベルじゃないのこれ。まあ、ちょっとわかんないですけどね。よく、全人口を調べていかないと、その IQ3 っていう人に見つけられないんじゃないかなっていうぐらいのレベルですけどね。まあでもわかんないから大げさに言う。ね。峰島さんに対しても、もうね、命が危ないんだ、逮捕されるんだってね。散々脅かしてはいるけど、実は何もなかったっていう。さすがね、霊言、いた子ということでね。うん、自分のね、父ちゃんをバカだって言いつつね、自分もバカでしたってことをね、もう明言してるわけですから、まあ、本当にね、血は争えないな、ね、カエルの子はカエルなんだな、まあ、そんなふうに思います。まあ、だから我が強いからね、親ともうまくいかないんでしょ？もう、そういう話じゃないですか、こんなの。ね、いろいろね、変えたいことがあるんだったらね、その中にいてね、時間かけて変えりゃいいのに、ね、飛び出してね、それで悪口ばっかり言って、で、あとなんか金に詰まってるんでしょ ?3000 万借金してね、うん。この前のライブでおっしゃってましたけども。で、その金を用立ててもらったから、そのあれがあって断りきれなくて、青白王子に頼まれて悪口言ったんじゃないのなんてね。まあ、私も IQ3 みたいらしいですけどね。まあ私は別に、峰島さんの信者って感じではないんですけども、うん。まあちょっとね、そういうふうにね、頭のいいね、うん。それはそうですよ。だってもう、なんですか、その、IQ がマイナスの人みたいな、超天才の人にね、凡人の私がね、こんなこと言うのはね、ほんと恐縮なんですけども、うん、虚数世界の住人ですか、これ虚数世界の住人のね、IQ がね、虚数になっちゃってるね。うん、まあ、そういうね、いた子さんに対してね、まあ、本当にね、僭越ながらね、ぶっちゃけまだね、きちんとね、責任を果たす形でね、説明動画出せと、まあ、こういうふうにね、申し上げたいということでね、まあ、日本もわかるんでしょ？で、自分がやってきてるんで、しかもですよ、動画消さないんだから、ね、もう完全に、申し訳ないけど、その動画を出し続けてることに対して、その動画、ね、どうして出してるんですか？内容、どうしてこういう内容を出したんですか？っていうことに対してはね、動画の内容は、責任は全部、このね、いたこ系の、大川隆法が追うわけですから、ね。チャット欄に書かれたりとかね、コメント欄に書かれてること全部消したり無視したりするのやめてもらっていいですか？と。ね、自分のいたことに責任も持てないんだったらね、YouTube やめた方がいいんじゃないですか？と。ね。虚数世界の人間が実数世界の人間とやり取りしたらなんか面白いんですかと。ね。そういうふうにね、ぶっちゃけ申し上げたいなと思いまして。まあ彼のね、まあ、ポンコツぶりがね、本当に痛々しいなと思いながらね、しれっと動画出すんですよ。この神経がすごいですよね。動画出さないで、ずっと出さないっていうね、青汁王子は、そういう意味じゃ逆にまともなのかなって、ちょっと思っちゃいましたね。はい。まあまあ、それでお金に余裕がないからね、動画出さざるを得ないとは思うんですよね。まあ、それで、5月9日に、その、懲役太郎とコラボしたよっていう動画出しときながらね、ずっと峰島さん攻撃をやってきたっていうね。で、そういう、あとなんか、峰島さんと絡んでるから仕事潰されたって、まあ、自業自得だろうって、ね、自業自得だろうっていう話でね、うん、まあいろいろこの人ね、
責任っていう言葉がこの人の辞書にはないのかなっていうね、うん、やっぱそういうね残念さだけが強調された、まあイタコ&ワイド IQ が、ね、虚数になってる、まあ、IQ マイナスの人間ということでね、まあ結論付けてもいいのかな、まあそんなね風に思って、まあ今回ねいくつか動画を出したのを見て、あこの人は本当にあの話が通じない人なのかな、話が通じてるっていうね意見あるんですけど、ごめんなさい、ぶっちゃけ丸は出てきた情報でしか判断しませんから、ぶっちゃけ丸の話すればまた別なんですけども、話してない、ただ動画を見ただけの話ですけど、まあね全然この内容がまるっきり違うっていうと、まあ常人のまあね考えをね逸脱してるんだなーって感じで思いました。本日もね動画のご視聴いただきましてありがとうございました。失礼します。